はい、どうもこんにちは。ということで今回はこちらのイゼットデルバーを紹介したいと思います。まあ新セットでデルバーことを秘密を掘り下げるものが再録されたということで、スタンダードでデルバーデッキを作ってみました。デルバーをひっくり返すためにインスタントとソーサリーの枚数が重要になってくるのですが、アンタップインできる両面カードのおかげでかなりスペルの枚数を稼げるようになっています。また消えゆく希望はかなり相性が良く、相手クリーチャーのバウンスに使えるのはもちろん、熟練に合わせてデルバーをバウンスすることで戦術をしながらまたデルバーを出し直すことができますね。スペルデッキということでくすぶる卵も割と砂地があり、序盤はタフ4のブロッカーになりますし、中盤以降は一気にフィニッシャーへと変わっていきます。終盤に引いた場合もゼロ序盤からの攻撃カードで一ターンで裏返すことができますね。サマナイキのクリーチャーが欲しかったのですが、デッキに合うカードがなかなかなかったので、今回は無謀な嵐探しを採用しています。まあ構えるデッキということで即5-4トランプルになっていくので、割と使いやすい感じではありましたね。また安堵の仮想もやはりかなり強く、除去にもルーティングにも使えるということで2枚採用してみました。まあ今回は嵐呼びを使っているということで、プリコマではなく安堵の仮想を採用している感じですね。はい。ということで今回もミシック隊のランク戦で収録しているのですが、ナンバー隊まで勝ち上がったので、実際にどんな感じで回るのか試合の方をどうぞ。さあやっていきます。こちら後手、青マナがないということでこれはマリガンしていきましょう。はい。まあこっちもねちょっと良くはないのですが、まあダブマリするよりはキープしていっていいハンドではあるかなと。まあ相手がアグロデッキである場合は、火遊びで時間を稼ぐことができますね。さあ嵐呼びを引いていく。まあ一応、火遊びを構えていきましょう。まあ緑タンかグルールか、グルールっぽいですね。はい。さあ裕福な停止からスタート。まあここには火遊びは使わないので、そのままターンをもらっていきましょう。お、デルバー、これはまあデルバー出していきたいですね。まあ、ちょっと次のターンボルトインする可能性はあるんですが、まあ火遊びを構えながらいきましょう。まあ相手は宝物トークンがあるので、4マナクリーチャーとかが来るとちょっと厳しいですが、まあエシカの戦車とかが来ない限りは大丈夫そうな感じではあるかなと。まあ一応争いからの火遊びでタフ4までは除去っていきますね。嵐探し、これも強いですね。まあ自身にプラス修正で、はい、速攻でアタックですね。うん、まあ停止まで殴って4点分入れていく。まあ火遊びはちょっとこれはプレイヤーに打って、まあスクライまでしていきたいですね。これクリーチャーに打った場合はスクライがつかないので要注意ですね。土地はボトム、スペルが欲しいですね。お、OK。さあ、ジュワー島で3-2飛行にひっくり返っていく。まあ、ここ痛いですが、ボルトインから、嵐呼びプラス火遊びで、嵐探しを除去っていきましょう。まあ、さすがにね、これ残っちゃうとかなりきついので。さあ、4点分、火力を打ち込んで、さらにデルバーでアタックしていく。まあ、こっちもね、結構クロックは、高いということで、まあ全然、逆転していけそうではありますね。さあ相手はレンジャークラスから、ここはアンタップイン。うん、さあレベル2まで上げて、まあ、これは相打ちで OK ですね。さて、お、このアンタップインはだいぶでかいですね。さあプリズマリを出して、まあしっかりとブロッカーも立てていきましょう。タフ4はね、なかなか強いですからね。さあ、ここはレベル3まで上げていく。まあ、展開がないのは割と上がりがたいですね。お、それは強い。さあ、表現の反復から。おー、なるほど。これはまあ、どっちとも使っていきましょう。デルバープラス、アンドの、仮想で、クロックを増やしながら、まあ、相手のクリーチャーも、すべて除去っていくと。さあこれで6点入って残り8点。これデルバがひっくり返ったらもう、次のターンには9点クロックがあるので一気に勝っていけそうですね。さあただ停止ライフゲインができるようになっていくと。さらに追加の土地からハイドラを触っているので、
まあ、殴ってきそうな感じですね。バグベアの方で殴ってくるかな。うん。まあ、これでトークンが出るんで、1点ゲインして残り9点。スペルを引いたら勝ち確。はい。さあ、ゼロ序算を引けたということで、これは勝ち確ですね。さあ、フルパンして、9点を入れて、これで投了ですね。オーケー。さあ、やっていきます。こちら先手。まあ、キープしていきましょう。まあ、1ターン目にデルバー出せるハンドであれば、少々微妙なハンドでも OK かなと。さあ、相手は氷雪の森。ここはただひっくり返らず。まあ、ただ、くすぶる卵は、割と、序盤に出せるとね、まあ、すんなりと、変身していけるということで。ただ、相手が、なんだろうな、シミックランプかな。さあ、ここで、デルバーはひっくり返っていく。うん。ランプだとすると、ちょっと、まあ、くすぶる卵が、延々とくすぶる感じになりそうですね。さあ、ここはボルトインから、ゼロ序算を構えていきましょう。まあ、ボルトインしてるんでね、相手も、ここは警戒して動いてこないっていうパターンもありそうですが。さあ、そのままターンを渡してくる。うん。まあ、カウンターを構えている可能性が割と高いですね。まあ、ただこっちも全然動けるハンドではないので。ゼロ序算。どうですかね。気合いく希望を使いますか。まあ、相手には履修を使わせたくないので、気合いく希望でバウンスして、まあ、スクライまでして、まあ、すぐひっくり返せるようにしていきましょう。ジワと、うん。まあ、スペルだったら何でもトップで OK ですね。で、さらにボルトインして、デルバーを出し直していくと。で、これでまあ、確定で、次のターン3人飛行になっていきますね。最低4マナ目から。ここも構えてくる。うん。さあ、即ひっくり返って、さらに3点を刻んでいくと。まあ、もう1枚バウンスとか持ってる可能性もありますが、さあ、ここはそのまま通していく。うん。さて。まあ、結構、構えてきますね。栽培者。一旦ゼロ序算してもいいですが、ここは通しますかね。まあ、現状、まあ、カウンターが1枚しかないということで、さあ、もう1枚予言していく。いや、どうするかな。まあ、消えゆく希望の方使っていきますか。まあ、単純にライフレース的に3点クロックもなかなかきついということで。さあ、卵も1個だけ乗っていくと。買い物修復。うん。ちょっと、追加の何かしらのカードが欲しいですね。ここはまあ、ゼロ座山とジュワ島を構えていきましょう。まあ、相手はシミックランプということで、まあ、でかいスペルをカウンターしていきたいですが、さあ、すでに7マナある状況。もう1回栽培者。うん。まあ、これは、どうぞ。さてさて。まあ、一応これゼロ序算プラスジュワートの場合は、まあ、卵も即ひっくり返っていくんですが、ここもまあ構えていくと。うん。さて。上から3点アタック。残り7点。なんかこれデルバーだけで乾燥しそうな匂いがしますね。さあ、残り7点。エシカの戦車。うん。まあ、これはいいでしょう。多分これもう次のターンに勝てますね。まあ、エシカの戦車は通して OK で、何かしら出してきてくれるとありがたいが、うん。ここはただ、また構えてくる。独力だけの一撃。まあ、構えてくるのであればもう一ターンかかりますが、さあ、残り4点。まあ、相手が明らかにカウンターを構えてるんで、まあ、こっちも構えていくしかないですね。
スはそのままターンを渡していく。これはいいでしょう。まあゼロゾタンは多分これもうキーカードになってくるんで、勝てるポイントで打っていきましょう。さあさらに土地を並べていく。まあタイムワープがあるのかどうか、まあ、カウンターかタイムワープ、まあまだどちらの可能性も全然ありますね。アッシャーやクリーチャーが土地になるんで7加速はできますが、これは通していいはず。さあはい、エシカの戦車。うん、まあ、このターン死ななければ多分勝てるんで、さあトークン生成まで OK でしょう。3体だけアタック。うん、さあ22を止めて6点入って残り5点まで。栽培者、はい、これはいいでしょう。まあ、アサヤの能力はあの召喚酔いが影響するので、これで3マナ。3マナだと、ゼロ序算打って、カウンター使ってきた場合はジュワートを打って、まあ、卵がひっくり返って勝ちますね。さあ、ここは、どう動いてくるか。うん。そのまま、行くと。まあ、プラスカウンター乗せるカードを持ってきておくと、まあ、デルバー1体だけでも勝てるようになるんで、はい。さあ、解剖学。まあ、相手は3マナで、デルバーと卵どっちも対処しないといけないという状況ですね。まあ、ドラゴン引きましたが、ここは解剖学が正解かなと。まあ、相手が1マナバウンスを2枚とか持っていない限りは、勝っていける状況ですね。さあくすぶる卵もひっくり返っていく。うん、登場、これはなんだ。さあエスカの戦車に登場して、残り2マナになっていきますが、うん、何もなしと。オーケー、やっぱデルバーが強いですね。さあやっていきます。こちら先手、まあ、キープしますか。まあ、1ターン目に、一応デルバーが出せるということで。さあ、ボルトインからの、デルバーをキャスト。まあ、このチェックランドがね、弱いんですよね。これがアンタップインできれば、また全然違うんですが。さあ、ここはプリズマリで、ひっくり返らずと。うん。まあ、反復はこのターン打たないので、ここは1点だけ入れて、ターンを渡していく。さあ相手はエスパーカラーか、エスパーコンですかね。さあここでデルバーがひっくり返っていく。まあ反復を一旦打っていきましょう。なるほど、卵もらって、土地を置いていきますか。まあプリズマリドラゴンまで確定していくということで、さあ土地を置いて3点入れていく。まあ相手はおそらくエスパーコンということで、カウンターを引いていきたい感じでありますね。お、デルバー、これどうするかな。まあとりあえず3人殴っていきますが、このターンプリズマリを出すのか、もしくは、デルバープラスくすぶる卵でいくかなんですね。ブロック捨てこない。捨てこないとなると、相手おそらく全除去持ってないんで、まあ、どっちとも出していきましょう。さあ、先にカウンターされてもいい卵の方を出していく。まあ、止まってきてるんで、カウンターは持ってそうですね。お、多元宇宙か。ここで撃ってくる意味はよくわかんないですが。まあ、デルバーも出していきましょう。さて。まあ、トップで全除去を引かれたとしても、
まあ、黄金化のドラゴンを走らせることができるので、まあ、悪くはないですね。なんならこれ開門修復普通にキャストまで見えてるんで、割とやりやすそうな感じではありますね。さあ、1マナクリーチャーに4マナの除去を使っていく。デルバーがさらにひっくり返っていくと。さて、まあこれドラゴン走らせましょう。ジュワトが引けたので、まあジュワトを構えながら動いていくと。さあ、こうなるとさすがにジャンプしてきそうではありますが、うん。さあ、ここはドラゴンをジャンプして残り10点まで。ただまあ抗議カードは、はい、まあここは環境科学を持ってくると。うん、まあかなり有利な状況ですね。さあ、ジュワートが見えている状況でどう動いてくるか。うん、白衣の熟達いいでしょう。さて、残り10点カウンターしますか。はい。さて、これでまあ残り7点までは確定で、お、ゼロ勝さん。これめちゃくちゃ強いですね。さあ、残り7点。で、まあプリズマリー出すよりはゼロ勝さんを構えていった方がいいですね。相手が次のアクションしてきた時にゼロ勝さん打って、でまあ抗議カードで卵が返るということで、まあ大体勝ち確の状況になっているかなと。さあ、残り7点。はい。カウンターで抗議カードを次のターンキャストして勝ちですね。はい、これ投了と。オーケー。大体この卵がひっくり返るときに投了されますね。よければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。高評価が動画制作の励みになります。それではまたね。